皆さんこんにちは、白滝です。今回はネットで販売してますトリック&シークさんからウンズトラッカーが届きましたので、そちらのレビューを行っていきます。今回はミニチュアのペイントではありませんが、私最近ウォーハンマーのゲーム界にハマっておりますので、そちらに使用できるウンズトラッカーレビュー動画となっております。最後までご視聴よろしくお願いします。はっ、おお、届きました。お求めには私の住所と、トリック&シークさんの住所いろいろ載ってますので、裏面で勘弁してください。それでは開封していきます。これ結構ね、薄いレターパックで届いていただいて、重量も軽くね、なんかこんな感じに入って、あー大丈夫だね。はい、でまず中身からいきます。いやー、こういうの嬉しいですよね。この度はご購入いただき誠にありがとうございます。当商品はハンドメイド製です。万全の管理をしております。何か気になる点等ございましたらご連絡くださいませ。良きゲームライフを。素晴らしいですね。こういうコメント手紙入ってるとテンション上がりますね。じゃあ実際の商品を見ていきましょう。はい、今回購入したのはこの3点です。ウンズトラッカーが6点と、小型ウンズトラッカー6点ですね、と中型ウンズトラッカーと、これはバトル中に使うやつですね、コマンド、ビクトリー、ターンというところで、この3点です。じゃあ開封していきます。まずはこのコマンドからいきましょう。色は多色ありまして、トリック&シークさんの、ベースですね。そう、トリック&シークさんはベースで販売しております。ベースの方の URL も載せておきますので、ぜひご覧になってください。いや、こちらいいですね。で、なんといってもいいのがこの刻印ですね。ケイオスマークですね。すごいかっこいいです。で、実際におそらくシールじゃないな、これはレーザーかな。そう、しっかりとしてます。簡単には剥がれそうにありません。いいですね。はい、でこのゲージは99までカウントができます。なので、5ラウンド制ですとか、すごい長いゲームもね使えます。でこのコマンド、ビクトリー、ターンと、ターンも9ターンまで数えられます。まあウォーハンマーのゲームで9ターンまでねやることはそうそうないと思うというか、ないんですけども、まあ、こうやってね9まで数えられて、勝利点、コマンドポイント99まで数えられるっていうのはすごい便利ですね。でこれマグネットでついてるはずなんですよ。はい、いきます、外します。はい、こんな感じ、外れます。すごい、汚れても掃除簡単ですよこれ。いやー、これ嬉しいですね。はい、あ、作りは結構簡単ですね。穴開けてマグネット入れてるだけで、ここはマグネットをくっつけていただいてるので取れないですね。パチッとはまります。いやー、素晴らしい。ダメなとこがない、いい商品です。さて、もう一個開けていきます。さて、こちらは中型サイズのモデルに使うウンズトラッカーですね。こちらは99まで数えることができます。はい、まあ、99まで傷のあるウォーハンマーのモデルってのはないんですが、まあ、20とかね、色特性などで傷が2増えたとか、そういったアビリティがついた時に10を超えてしまった場合、15を超えたり20を超えたり、大型のねモデルで使ったりと、あとはもしくは他のボードゲームでね、私はウォーハンマーしかやってありませんが、他のボードゲームで使う際にはいいんじゃないかと思います。このケイオスマークもかっこいいですね。両側入れてもありですよね。ウンズっていうのを裏側にして、ここに両方ケイオスマーク入れても僕はありなんじゃないかなと思います。で今回この6点合計8点買わせていただきましたが、これが単品の値段プラス
ケイオスマークですね、この値段をプラスで、かかります。こうケイオスマークは1個50円かかります。まあなくても全然かっこいいんですけど、やるならね、あの買うならあった方が僕は絶対、私は絶対にいいと思います。でできれば私は2箇所ケイオスマークを入れたかったですが、トリック&シークさんの仕様なので全然これで我慢というか十分でございます。はい、じゃあこっちも開けていきます。いや6個も買っちゃいました。はい、マグネットでマグネタイズねしていただいてますんで、こうまとめることができますね。素晴らしい、いいですね。これ猫ちゃんの毛かな、ちょっと繊維が入ってました。はい、じゃあ1個ずつ、1個でちょっと見ていきますね。これはカウンターが、お、これは2枚式なんですね。簡単な作り、いいですね。簡単な作りの方が使いやすくていいんですよ、複雑にするよりね。いやー考えてますね、これ素晴らしいですね。これ15までカウントできます。はい、1からこう回転させて15までいきます。これいいですね本当に。はい、でこちらの商品はまずこれが1個450円です。私は6個買っております。やっぱね、大型のウォーバンドでやった時にやっぱ1個2個だとねリーダー級のにカウントできないと思ったので、まあどうせ買うなら6個買ってしまおうと思い6個買いました。でこちらが1個450円で、ケイオスマークが50円なので6個で3000円でございます。でこちらの中型のウンズトラッカーが750円で、ケイオスマーク付きで800円です。で最後にこちら、これはバトルトラッカーと言いますね。ウンズとは違います、バトルトラッカーになります。こちらは1450円にプラス50円、1500円で合わせて5300円ですね。はい、全部合わせて5300円で買いました。トリック&シークさんは、5000円以上で送料が無料となりますので、ぜひね、はい、ぜひ5000円以上買って送料無料でね、たくさん買っていただけたらと思います。ただ個人さんでやってますので、受注がね多く入ってしまった時は少し休まれたりとかありますが、全然構いませんね。これだけいい商品をこの安価なね値段で販売してくれるっていうのは、すいません噛んでしまって、くれるのはすごいありがたいですね。私たちゲーマーにとってこういう備品ですね、アイテムっていうのはなかなか自分では作れませんし、このクオリティですよ、このクオリティで1個800円全然ありですよね。うん、でマークついてかっこいいし、数字も見やすいし、何にせ軽い、いや本当に軽いんですよ。いや米粒持ってるかってぐらい軽いんで、邪魔にならない、しかも小さい、これ以上いい商品なかなかないんじゃないかなって思うぐらいいい商品でございます。まあね、カードゲームとかとは違ってね、ウンズトラッカーをもう買ってしまえば今後ねこれが壊れるまで半永久的に使えますので、初期投資としてはちょっと高いかなと思ってしまう方もいるかもしれません。ですが買ってしまえば壊れるまで使えますし、まあ壊れません、ぶん投げない限り。なので皆さん、このウンズトラッカーを使ってスムーズなカウントをねしていただけたらいいんではないかと思います。はい、いやすごくねいいアイテムです。あ、ただ一つ欠点を挙げるなら、これマグネットをね使っておりますので、あの時計ですとか携帯電話ですとかそういったものにね近づけるのはちょっと危ないかなと思いますので、まあ、皆さんねご存知かとは思いますが、その点だけ気をつけていただけたらいいかなと思います。はい、こんなところで今回はウンズトラッカーのご紹介でございました。
6点、1点、1点、合計8点で5300円はとてもね、安いと思いますので、ぜひこの機会にね、買ってみていただけたらいいのではないかなと思います。はい。皆さん、いかがでしたでしょうか？こんな感じでね、ミニチュアの隣に置いたらすごく映えますよね。今後もミニチュアボードゲームで使えるいい商品がありましたら紹介していきたいと思いますので、チャンネル登録、動画が面白いなと思ってくださった方はいいねボタンを押していただけると嬉しいです。それではまたお会いしましょう。